皆さんこんにちは。こんにちは。早速だけど、今日のマーケットはどうだったんだ？なんだか難しい相場だったって聞いたぞ。そうね。一言で言うと、高値警戒感の中で、FRB 議長の発言に揺れた一日、といったところかしら。重要なニュースが目白押しだったから、今日はじっくり解説していくわね。本日はこちらのメニューでお送りするわ。まずは米国市場の全体像から、アジア、欧州、そして為替や個別株のホットな話題まで、盛りだくさんよ。おお、盛りだくさんだな。これで今日の動きが全部わかるんだな。よろしく頼むぜ。まずは、世界の中心である米国市場の動向から見ていきましょう。主要3指数は揃って下落したわ。こちらが9月24日の終値よ。ニューヨークダウは5営業日ぶりに反落したわね。うわ、真っ赤だな。今までずっと調子が良かったのに、どうしたんだ？ハイテク株中心のナスダックも4日ぶりに反落。こちらも利益確定売りに押された形ね。そして、S&P500 も同じく4日ぶりの反落。市場の幅広さを示すこの指数が下がったことの意味は大きいのよ。全部下がったのか。何か大きな悪いニュースでもあったのか？直接的な悪材料というよりは、複数の要因が重なった結果ね。最大の要因は、FRB のパウエル議長の発言よ。彼は講演で、資産価格がかなり高く評価されている、と指摘したの。これは、今の株価は割高だ、と市場に釘を刺した形ね。これで一気に利益確定の動きが強まったわ。なるほど、中央銀行のトップが、株、高すぎない？って言ったら、そりゃあみんな怖くなって売るよな。それに加えて、今週末には FRB がインフレ指標として重視する8月の個人消費支出、PCE、価格指数の発表を控えているの。この結果を見たいという様子見ムードも強かったわね。一方で、経済指標に目を向けると、非常に強い数字も出ているのよ。特に驚きだったのが、8月の新築住宅販売件数ね。市場予想が65万件だったのに対し、結果はなんと80万件。予想を大幅に上回る、2022年1月以来の強い数字だったわ。めちゃくちゃ良い数字じゃないか。景気がいいってことだよな。普通なら株は上がるんじゃないのか？良い質問ね。ここが今の相場の難しいところよ。あまりに経済が強すぎると、FRB が利下げに慎重になる、という見方が強まるの。強い経済指標利下げ期待の後退株にはマイナス、という連想が働くのよ。実際に、シカゴ連銀のグールズビー総裁も、過度に前倒しされた利下げは不安材料だ、と発言していて、FRB 内で追加利下げに慎重な空気が広がっていることが伺えるわ。次にアジアと欧州の市場を見てみましょう。こちらは米国とは対照的に、反発する市場が目立ったわ。まず香港市場。ハンセン指数は3日ぶりに反発し、1.37% 高で引けたわ。おお、こっちは強いんだな。何が良かったんだ？最大の牽引役はアリババ集団よ。株価はなんと 9% を超える大幅高。これだけで指数を大きく押し上げたわ。アリババは、米国の半導体大手 NVIDIA とフィジカル AI の分野で協力すると発表したの。これが非常にポジティブなサプライズとして受け止められたわね。中国本土の上海総合指数も反発して、0.83% 高。こちらは当局の景気支援策や市場への資金流入期待が根強く、買いを支えたようね。一方で、欧州市場は難聴だったわ。独 DAX 指数は小幅に上昇したけれど、AFTSE100 やFTSE CAC40 は下落。ドイツの9月以降企業景況感指数が予想を下回ったことが重荷になったわね。次は為替と商品市場よ。ここでの主役は、なんといっても、ドル、だったわ。ドル円は一時148円89銭まで上昇。重要な節目である200日移動平均線を上抜けてきたわ。円安がまた進んだのか。株が下がっても円安は止まらないんだな。理由は明確よ。米国の長期金利が上昇したから。さっき話した強い住宅指標や、FRB のタカ派的な姿勢が金利を押し上げ、それがドル買いに繋がっているの。このドル高の影響で、ユーロドルは下落。一時 1.1728 ドルまで値を下げたわ。商品市場では、ドル高を受けて金が下落。ニューヨーク金先物は 3768.1 ドルと、47.6 ドルの大幅安になったわ。一方、原油は続伸。WTI 原油先物は1バレル 64.99 ドルまで上昇したわ。米国の週間在庫統計で原油在庫が予想外に減少したことが交換されたのよ。最後に、今日の市場で特に動きが目立った個別銘柄をいくつかピックアップして解説するわ。個別株で一番すごかったのはどれなんだ？それは間違いなくリチウム、アメリカズね。株価は一時、前日比で 70% 以上も急騰したのよ。トランプ政権が、同社のネバダ州にあるリチウム鉱山に最大 10% 出資することを検討している、と報じられたのが材料よ。これは国策としてリチウム確保を進めるという強いメッセージになるわ。国が株を買うかもしれないってことか。それはすごい期待感だな。EV 電池に必須の材料だし、中国への依存を減らす狙いもあるんだろうな。AI 関連も大きな動きがあったわ。
先ほども触れたけど、アリババは NVIDIA との提携で大きく買われたわね。一方で、マイクロソフトはこれまで協力してきた OpenAI 以外の AI モデルも自社のサービスに統合すると発表したの。具体的にはアンスロピック社の AI モデル、クロード、シリーズね。OpenAI 一筋じゃなくなったのか。リスク分散ってことかな？そうね。OpenAI への依存度を下げつつ、より多くの選択肢をユーザーに提供する狙いがあるんでしょう。AI 業界の競争がさらに激しくなってきた証拠とも言えるわ。それから、決算発表があったマイクロン、テクノロジーも注目よ。引け後に発表された決算と見通しが市場予想を上回り、時間外取引で株価は上昇したわ。AI 向けメモリの需要が引き続き強いことを示したわね。というわけで、本日の市場を総括すると、米国市場は高値警戒感と金融政策の先行き不透明感から調整したけれど、アジア市場は好材料を背景に堅調だったわね。為替市場では米国の金利上昇を背景にしたドル高が鮮明になったわ。今後は週末の PCE インフレ指標が次の焦点になりそうね。なるほどな。つまり、アメリカの株はちょっとお休みモードだけど、経済自体はまだまだ強くて円安も止まらない。個別では AI とか資源関連が熱いぜ。って感じなんだな。その通りね。よく理解できたじゃない。この動画が役に立ったと思ったら、チャンネル登録と高評価をお願いします。それではまた次回お会いしましょう。投資は自己責任で、しっかり情報収集して判断してくれよな。また見てくれよな。